金曜日土曜日日曜日と幸せな日々、それはある意味非日常なんだ。リハビリアッパーでロー、な精神状態、神経を狂わせる現実を生きている、笑っているかい、そんな疑念を直に向けている。暗い過去のカミングアウトだって一つの人生の証拠。心の洞窟をおのずから掘ったり、ないしは後天的なモノクロだったり、このトンネルを抜け出すために、人生は一回なら一回楽しもうよ、同じ人間だからさ。笑うか、どうに洞窟の抜け道がある。夢のスケッチ、そこに平常心ポー、ケットの中に精神安定剤を詰めても、安心して走ろう、もう大丈夫だから泣かないで。君と僕が同じかどうか、それとも同じ星空の下で生きているか。ありきたりのポエトリーリーディングに興味はないな、体験していないとわからない。現実を愛すること、そして人を満たしていく、光を切り裂く、心の人を探すだけ、人を愛すること、そして自分を満たしていく、暗闇を生きる、心の人を探すだけ、自分を愛すること、そして人を満たしていく、光を切り裂く、心の人を探すだけ、人を愛すること、そして自分を満たしていく、暗闇を生きる、心の人を探すだけ。本当に本当のことを言いたいだけの男としての不純な行動は、静寂の深夜に今コントロールをする自分の本音は、いつもその道を曲がっては消える意識と無意識を繰り返す。言葉にするとそれはすぐに消えるはずのミッドナイトドリームに、またペンシルのマジックをかける。消えるシャーペンの心理かな、贅沢化したい、あの子が欲しいけれど、それは NC。 真夜中の3時半に眠り、朝の6時前には起きている。そんな中途覚醒も親の厳しさに怯えた、あの過去も逆説的に考えれば今一つの感謝に変わる。同じ人生を歩めるなら同じ両親から生まれたいよ。辛いこともプラスに、道の先へ、その道の先へ、心を持っているその人のもとへ向かいたいから、ずっと待ってるんだ、眠れない夜も、きっとな、きっとな。